チャラン。これ、マガジンルイザーっていうね、ところから荷物が届きました。早いですね、やっぱり。ですね、買ったのはこれです。歯ブラシの替え芯、フィリップスのこの歯ブラシ、今のところ順調に動いています。電子歯ブラシですね。それの替え芯を買っときました。ファビアもこれで使えるんで、結構ね、最初注文したんだけど品切れになってて、このフィリップスで頼むと1本が100ぐらいするんですけど、100レアルしたら2000円、でもすごい、4000、5000円ぐらいの感じがするんですけど、100レアルって高いよねこれ。だいたい歯ブラシが安いので10レアル、でも高いのではね、20レアルぐらいで売ってるんですよ、ブラジルって。歯ブラシ結構高いんですよ、感じ的には。これが2本で90レアル、それでも高いですね、1本45だから。だけどまあまあ、今数1ヶ月はまだ使ってないけど、よく取れますし、なんて言いますか、そんなに、ボロボロならないですね、今のところ。そんなに強く当てないんで、手でこうゴシゴシしないんで、じーっと当てるだけですね、軽くこするぐらいなんで、長持ちはすると思います。でファビアのもと思って買いました。これさえここ交換すれば2人で使えますんで、はい、ということで途中経過でした。でインターネットのことですが、これもマガジンルイズアメリカーナスっていうのを私よく最近使ってます。他にもアマゾンも今来てますし、ブラジルに。でもまだ品揃えが少ない、多分もうこういうブラジルの老舗なんですけれども、アメリカーナスと戦々恐々としていると思います、アマゾンのがの構成にですね。なんせブラジル広い、人口も多いですから、アマゾン強いですからね、早く安くっていうのをやってくると思います。で私はなぜアマゾンじゃなくて、こっちかというとアメリカーナスとかマガジンルイーズっていう方がやっぱり知らん揃いが多いんですよ、ブラジルので。安いんです、実は。買ってるんですね、多分もう相当力を入れてアマゾンに対抗しようとしてると思います。そして着くのも早かったですよ。で全部この携帯で教えてくれます、あの SMS でね、チンチン、今出しました、今出荷しました、今届いた後に届いたでしょっていうメールまで来ます。メールっていうかね、 SMS が来ます。ということで、僕に消費者にとっては嬉しいんじゃないでしょうか。これで大手と競争してくれて、安く早く確実に届いてくれるっていうのは嬉しいことです。ということで途中レポートでした。せっかくなんでね、開封しましょうか。これが出てくるだけなんですけども、ちなみにこれネット上ではよく日本でもあると思うんですけど、オフィシャルじゃないのがありますよ。そうするともっと安いんですけど、いきなりオフィシャルじゃないやつを買って、まあ、動かなかったりすると残念なので、オフィシャルのを買いました。オフィシャルなかったら値段が半額どころか1本5レアルとか、そんなんで10本入りとかで売っています。これも面白いとこですよね。ということで開けてみました。まあ、これはまあ変わることないんですけど、これね、これをカチャッと交換すればいいです。オフィシャルだけあって、ちゃんとここにフィリップスソニックケアって書いてあります。こんな感じです。ということで、あ、ちょっと色が違うね、デザインが。この形とかは一緒ですわ。だけども色が違いますね、この。この山切りカットみたいなのは一緒ですわ。はい、まあ、もう一本あるんで自分使いたいと思います。ということで今度こそ、チャンネル登録、いいね、評価よろしくお願いします。それでは。